益財団法人愛知県都市整備協会理事長田中義明様。長久手市市長吉田一平様。長久手市教育委員会教育長堀田真由美様。長久手市商工会会長川本達志様。愛知県愛知警察署署長西川幸信様、はい、こんにちは。愛知高速交通株式会社代表取締役社長丹羽健一郎様。皆様本日はお忙しい中本当にありがとうございます。続きまして本日クラシックカーパレードにご参加いただいたオーナー様を代表してご紹介させていただきます。ゼッケンナンバー31番、1958年式フォルクスワーゲンカルマンギアカブリオレで静岡県よりご参加いただきました川上義信様です。続きまして主催者をご紹介させていただきます。トヨタ自動車株式会社トヨタ博物館館長布垣直明。以上でございます。それでは主催者を代表いたしましてトヨタ博物館館長布垣直明が挨拶を申し上げます。布垣館長お願いいたします。皆さん、こんにちは。本日は知事の大村様はじめおらひみの皆様本当にお越しいただきましてありがとうございます。今年今回でですね27回目ということで、クラシックカーフェスティバル開催させていただきます。皆さん何遍も来ていただいている方でしたらお気づきかもしれませんけど、今年はですねちょっと広々とした感じで、去年の倍の会場